今からレッドブルの本社に行って、いつもお世話になってレッドブルさんありがとうございます。本当に本社の方で G フローっていう女子チーム、レッドブルハーフコートで世界一取ったんですけど、と決勝戦振り返って行こうと思います。ジローさんと懐かしいな。エジプトすごいいい経験でしたよ本当に。もともと行ってみたい国の一つだったんですけど、まさかこんな形で行かせていただけるとは思ってなかったんで、まあ、一番はね、ジャパンファイナル本当にたくさんのファンの方々が応援に来ていただいて、そこで勝っていきたかったんですけど、まあ、残念ながらその優勝したビーフマンに負けたので、残念ながら僕はインフルエンサーとして行かせていただきました。もう本当に貴重な経験ありがとうございました。ユウさん、これ何でできてるんですか？ロゴ。すごい。答え持ってないですもん。そうです。これ触っていいんですか？もちろん。触り位置は？何かありますか？座り。すごっ。座り位置どうしましょうかね。あっち、マスターがそっちで、こっち4人座れる？座れる。ちょっと見て。これより、これ。サンゴはもっとでかいやつ。違う。サンゴはない。サンゴ礁かわいいでしょ。かわいいでしょ。絶対違うでしょ。うさぎ年だからね。それ何じゃないよ。そっか、だからこうやってるのかピンとこないから。そう。一口でいいから。かわいい。自分でやってんの。かわいい。うん、やってもらってるネイルさんが。え、うさぎ描くのとか言って笑われた。え、普通目にうさぎ描くんですかって笑われてた。キャラ的にね、キャラクター描く人じゃないから。確かに。まず改めて優勝おめでとうございます。振り返ってみてどう？優勝キャプテンここじゃん。ワイ、ワイだよね。そうだよね。俺まずキャプテンから振り返ってみて、うん、最初帰ってきた時は全然実感が伝説すな時間わからなかったんだけど時間が経ってみてマジやばかったなと思って、あの景色とかもやばかったし、まず世界に行ったことがなかったからそれだけでもなんか自分たち的にはやばってなったのに、なんか優勝ワールドチャンピオンって言えることがすごいなと思ってて、で仕事やっぱみんな仕事してるから、その職場とかでもいろんなお客さんとかにワールドチャンピオンなんですみたいな言えるのがもうめっちゃ誇らしかった。いいね。スッとか言っちゃった急にスッとか言っちゃったよ。ぜひ一人ずつコメントお願いします。え、いいですか？はい、もちろんです。確かに何が一番印象残ったって、その買った後のこっちから見たあの景色は日本じゃ多分無理やろなと思ったのと、シンプル嬉しかったって感じでかな。なんか今日勝った時にめっちゃなんかその観客とかもめっちゃ入ったし、ロケーションも良かったんで、なんか超嬉しかった。なんかその当時めっちゃ嬉しくて、で帰ってきてあんま伝わらなかったんですけど、なんか時間が例えばなんですけど、なんか世界一取っちゃった、勝っちゃったそれはね、そんな感じって感じ、取っちゃったよみたいな、勝ったっていうのをだんだん、ね、時間を置いてきた、見てましたみたいな。は結構みんな言いふらした会社で、え、言いふらした、めっちゃ言いふらした、だってみんな知ってくれないんだもん、おめでとうって言われないからこっちから行こう。お客先にも全員、私もネイルの人にも行ったもん。デスクトップ、そうデスクトップに写真も貼り付けて、これ見てください。めっちゃ言ったみんなに。え、世界一もう結構誇らしげに、え、世界一ですとか言って、え、何それって生徒にも言ったもん。スクールの子供たちに写真見せた。バスケピラミッド、そうピラミッドとスフィンクスの前で、え、絶対嘘とか言うからバカか、写真ちゃんとこうやって見せて、ほらほら。確かにな、やっぱりエジプト、まあね、ファールもやっぱりその寄ってたっていうのもあるんだけども、やっぱそのね状況下でも、うん、でこう3人で勝てたってことはめっちゃすごくて、もうあれは自分的見ててめっちゃ泣けた。痛いけど泣けたし、うん、やっぱホームチームとやって全然違う、他の試合と。やっぱ俺もその1年前イタリアに行って、うん、ホームのイタリアと対戦した時、
あの時やばかったっすもんね、ブーイングも。それこそあの、そこまでではなかったかな。そう、あのヨーロッパってそういうのすごい激しいから、やっぱもうそれこそ本当になんかこうフリースの時こう膜り上げて、あのお腹タクタクにしたこんなことやってる、マジフリースのラインのそこにいたもん。やばマジか、そういう海外来たと思ったもん、その時。あ、それでもやっぱ笛の、まあ、やっぱ向こうによるし、すごいそれの中でどうして勝ちきれたと思う。うちらはそこ、俺らも延長で逆に負けた、その時イタリアに。でもそこをどうして勝ちきれたと思う、逆に。マジで3人が全然焦ってなかった気がした。うん、どうやったら延長、うん、確かに。あんま考えない。いや、エジプトの、なんだろう、普通に地元のチームでもそんな大したことないっていうか、あんま普段とのなんかどっかとやる時の、まあ、気持ち的も変わってなかったし、なんか普通にやってきたことをやっていけば絶対勝てるし、普通に一番で緊張しに行きました。さすがやな。でもみんなそんな感じでしょ、そんな感じに見えた、なんか外から。変なキャラはないかな。そうだよね、なんかやっぱみんなが上手いからあそこ安心して、あんまりなんかやばい、でもやっぱ若菜さんが先頭になった時はちょっと焦るよ、やっべーってなった、やばい折れたっしょ絶対と思って、膝かと思った、最初折れたと思った、やばい、めっちゃ怪我しただけど、でもだよ、でも安心感ある、なんかそう、安心、ね、安心感あるから、だから多分みんな伸び伸びできてるのがある。今ジフロとのインタビュー終わりました、お疲れ様でした。イエーイ。なんか決めポーズないの？決めポーズなんかないよ。決めポーズなんてないよ。早く来て。母さん映ってる？あ、これ結構ヤギ母さん。なんでそんな遠く行くの？かぶっとるかぶっとる。ヤギ母さん。ヤギ母さん。ヤギ母さん。今年の G フローの抱負教えて。抱負？今年？うん。負けないこと。お勝ちます。そう、こんだけ勝ってたらもう負けたくないよね。プライベートの目標とかないの？仲良くしようかな。あの仲良くしようかな。チームの4人、この4人が仲良くなることです。仲いいんじゃないの？仲良くないよ。仲良くないマジで。仲良くないよ。仲いいふりしてるだけ。あ、ふりもしてない、ふりもしてない。全然仲良くない。仲いいふりもしてない。近い。やめな、もう近いってさ。じゃあ最後、宮迫で。宮迫です。あげる。ということでお疲れ様でした。ジオさんもお疲れ様です。お疲れ様です。ヨシさんもお疲れです。お疲れ様です。ジェットブルーの会議室マジ広い。